こんにちは、アトリエネトラポートです。このチャンネルは気軽にレザークラフトを楽しめるチャンネルとなっています。130以上のアイテムの詳しい作り方動画が YouTube メンバーシップ A クラスにご加入いただくと全て見ることができます。ぜひご加入ください。さて、今回作っていくのは新生活、皆さん始まりましたでしょうか。こちらの定期入れを作っていきます。パスケースと呼ばれるものですね。今回作っていくのはね、この下の部分だけになりまして、最近皆さんこう伸びるリールがついているものをね、使う方が多くいらっしゃると思うので、まあ、そちらをつけていただくと便利かなと思いますが、まあ、一応こういうのもねすぐ作れると思うので、ストラップも私はおまけでつけてみました。カードはこちら側とこちら側1枚ずつ入ります。こちらのパスケースは中身が見えない仕様になっています。交通系のカードは全てタッチで、あまり見せることもねないようなので、今回は中身が見えないパターンのものとなっています。作りやすくなっていますので、初めて作るよという方にもおすすめしております。ぜひぜひこちら作ってみてください。今回使うのは川村レザーさんアラスカのブラウンになります。石棒の入った革にワックスをかけてあり、白く模様のようになっていて、とても綺麗な革です。使っていくとこの底面のような深い色味にどんどん変化していきます。私たちの本、30分からできるレザークラフト初めての革小物、こちらの本で使った革になります。ね、私もお気に入りの革です。今回はこちらの革を使って定期入れを作っていきます。今回は型紙2枚になります。こちらのパーツ2枚、こちらのパーツ2枚、同じく 1.2、1.1 ぐらいの革で取ってください。4枚を貼り合わせて作品を作っていきます。この真ん中の三角も一緒に書いておいてください。4枚分書き写せたらカットしていきます。切り分けてから本立ちをすると切りやすかったりもします。今回は革包丁を使っていますが、まっすぐのところはカッターナイフを使っても大丈夫です。カッターと定規を組み合わせて切ると直線がとても切りやすいです。カーブの効いてるところ、このように何回かに分けてカットすると滑らかなラインが出てきます。こんな感じで次々とパーツを4つカットしていってください。今回薄くてカットしやすいと思います。こちらのパーツ、三角の穴をね、このままくり抜くのはとても大変です。そこでハトメ抜きを使って角を抜いていきます。3つの角にそれぞれ穴を開けておきます。あとはここからカッターや包丁の刃を入れていくとカットしやすくなります。線に沿ってカットします。で、切りすぎ防止のために端まで行ったらまたこの穴から刃を入れてやると切りすぎ防止になります。この部分は後で、滑らかなラインが出るようにさらに紙やすりをかけていきます。こんな感じでくり抜くことができました。周りは同じようにカットをしてください。4つのパーツ切り終えることができました。こちらの真ん中の三角のくり抜いたところ、紙やすりを、ね、このようにコンパクトに折って角のところなどを整えておいてください。それではヘリ落としをして磨きをかけていきます。こちらの2つのパーツになります。こちらはカードが入る入り口になるので、この部分のヘリ落としをします。すごくね薄いですので、下にゴム台を引くとヘリ落としがしやすくなります。入り口のところは表側全部と裏側1センチを残したその間を削ります。1センチの部分はね、貼り合わせて縫っていくときに隙間ができないように
残しておきます。そしてこの中の三角のところもへり落としをしたいのですが、この直線の部分ここは削れますが、あまり角までやってしまうと、ね、刺さってしまったり、このカーブしている狭いカーブはすることができないので、先ほど同様紙やすりを半分にね折ってもらって、コバのところを上から下に、コバのところね、角のところ上から下にこう削って、ヘリを落としたように滑らかなラインを出しておいてください。裏側も同じように削ってしまって大丈夫です。2枚とも一緒になります。それぞれヘリ落としができたら磨いていきます。今回はトコプロを使ってヘリ落としかけたところ綺麗に伸ばしていきます。銀目につくとシミになってしまうので注意してください。ウエスでこのように磨いて、ちょっと見づらいかもしれませんが、1回でもかなりピカピカになっています。この真ん中のところもね、同じように塗って磨いてください。で、角のところが磨きづらいと思うので、角のところはこういったとんがったものを使って少し取って、で、角のところに伸ばして、このあたりでこのように磨いてやるとピカピカに光ってきます。1度目、塗り終えたら紙やすりでこのように削りまして、でもう一度塗ります。塗ったら磨いて、でこれでね2セットやったことになります。もう一度削って磨くとピカピカになってきます。1度目とね3度目全然違うと思いますので、このコバの様子見ながら、楽しみながらコバ磨きをしてください。磨くことができたので、いよいよ組み立てていきます。こちらのパーツの上にこちらを乗せてボンドで接着していきます。銀面に貼り付けるので、ボンドが取れやすくなりますので荒らしをかけます。まず底面を合わせて横にスライドさせます。ここがね一番高い位置になるので、少しね落ちたところ、ここに印を書きます。反対側も一緒です。そこを合わせた状態で逆にスライドさせて、一番高いところから少し落ちたところに印を書いて、ここからここまで荒らしをかけてください。はみ出ないように注意をしてください。2ミリぐらいでしょうか。このように削ってボンドをよりつきやすくなるように傷をつけていきます。そしたらこちらのパーツの裏側にボンドを塗ります。本体に塗るとどこまでね塗っていいのか分からずに、多く塗りすぎてしまうとボンドがねはみ出てしまうので注意をしてください。ボンドを塗ったら、そこを合わせて貼り付けていきます。押さえてね、コバとコバの間からボンドが出るぐらいギュッとね押さえてください。しっかりこの段階でボンドをね薄く伸ばして出しておくと、後でコバが綺麗に仕上がります。貼れたらぐるりとボンドを乗せたすぐ上にクリップを乗せて接着をします。この状態で5分ほど接着をします。こちらのパーツも一緒になりますので、荒らしてボンドで接着してください。このように両方接着することができました。接着できたら2枚の段差をなくします。このコバのところ2枚が揃うように長い方を切り揃えていきます。大きい方を下にしてこのように切り揃えて、切れるところはねカットをしていきます。もうこれ以上切れないよというところまで来ましたら、必ずこれヤスリをかけてください。ネックドレッサーというヤスリになります。一方方向にしっかり削って2枚のコバが合うようにしてください。2枚ともぐるりと回り綺麗になったので、今度はこの裏同士ボンドで貼って止めていきます。どちらか片方で構いませんので、裏面にボンドを塗ります。
薄く伸ばして塗ってください。面積がね少し広いですが、ゆっくり塗っていると乾いてしまうので急いで塗ってください。こんな感じで塗れたら向きを揃えて貼っていきます。先ほどと同じようにぐるりとクリップで留めて5分ほど接着をしたら、また今度は4枚の重なる小刃をきれいに揃えていってください。ぐるりと小刃を揃えてドレッサーをね最後にしっかりとかけまして、小刃がすごく揃っています。表にする方をね決めていただいて、ディバイダーで線を引いてぐるりと塗っていきます。3ミリの線を引きます。カーブのところはね少しゆっくり引いてやると綺麗に引けます。穴を開けていきます。穴の開け始めね、ここから穴を開け始めます。で段差を解消するように下に革を引いて、この下の段差をこう解消してください。斜めになっているとそこだけ刃が斜めに入ってしまいます。3ミリの線に沿ってどんどん穴を開けていきます。角のところカーブしていますので2本刃を使ってください。同じ穴にはね2度入らないようにカーブのところは2本刃を使用します。こちらにまた段差が出てくるので、下にね段差があるので段差を解消するために革を敷き、でちょうどまたここに穴が欲しいです。なのでこの辺りからそこに穴が開くかどうかをね確認しながら調整をかけていってください。この上のところのカーブも2本刃を使ってください。ね、最後も穴が最初に開けたところと合うかどうかぴったりですね。確認をして穴を開けてください。それでは縫っていきます。途中まで縫ってしまいましたが、ここにパーツを入れるのをすっかり忘れていましたので、パーツを取り付けたいと思います。定期入れの上のところに D カンをつけたいと思いますので、12ミリの D カンです。型紙こちらをつけておきますので、同じ大きさにカットして両側ヘリ落としと磨きをかけておいてください。12ミリの D カンこちらを挟んでボンドで留めます。5ミリから7ミリぐらいボンドを塗って留めていきます。ギュッと押さえたらまた5分ほど接着をしておいてください。しっかり留まりましたら、この部分中に入ってねボンドで留めるので粗しをかきます。5ミリぐらい粗しをかけておいてください。先に穴を開けてね縫ってしまいましたが、真ん中あたりに一緒にこのように接着をしてください。今回は先にこう留めてしまったので、一度貼ったものを穴もう一度開いて留め直します。挟み込んでもう一度接着をしておきます。しっかり留まりました。ここでまだこの下のパーツには穴が開いていないので、この穴を移していきます。ここに穴が開いたら今度はこう一緒に縫い込んでいきます。じゃ先ほど同様にぐるっと縫っていきます。それでは縫うんですが、今回ね糸を測っていきます。ぐるりと一周ね糸をこう測ります。でこれの何倍か 4.5 倍ぐらいにしましょう。今回は 4.5 倍ぐらい使用します。ローを引いて針につないでください。それでは縫っていきます。二重になってもね目立ちづらいので下の方から縫っていきます。
目目は二重になるように縫います。定期入れの外側、ね、外側内側ではなくて外側が上になるように、私からね見て定期入れの外側が上になるようにいつも左から右に縫っていきます。なので向きがねこのように変わっていったらこちらが上。まずは1目目、一目戻り、一目目を二重にします。元の穴に戻ると一目目が二重になります。ここからずっと縫い進んでいきます。少し距離が長いのでレーシングポニーを持っている方は使うと楽ができます。一目一目丁寧に縫い進んでいってください。ぐるっとね縫ってきまして、ここ段差のところになります。段差のところはまず一度ね通常縫いをします。表からと裏からと縫います。ここ少し強度を上げたいので表に出ている糸を一目縫い戻り、さらにそのまま元行った場所に裏から表に返っていきます。表にあった糸だけがぐるりと一周したので、この一目だけが二重になりました。同じように縫い進めていって、反対側の段差があるところ、二重になるように縫い戻して、一目だけ二重にしてください。あとはどんどんね、進んで大丈夫です。ぐるりと一周縫うことができまして、縫い始まりのところにね、戻ってきまして、二目縫い戻して、表だけもう一目3目戻って裏に出ています。ここで焼き止めます。一周ぐるりと縫ったので穴を開けた時や縫った時に、コバがこう引きつられてなみなみになってくるので、もう一度縫い終わったらドレッサーをしっかりとかけてください。ドレッサーがかけ終えたら、減り落とし、表側も裏側もぐるりと一周ずつしていきます。減りを落としていってください。裏側も同じようにぐるりとかけて、最後に仕上げ剤で磨いておいてください。4枚重なっているので、磨きがいがあり、とてもピカピカに光ってきます。いかがでしたでしょうか。今回は落ち着いた色味になりますが、赤や青と鮮やかな色で作っても可愛らしく目立っていいと思います。ぜひぜひ作ってみてください。それではまた別の動画でお会いしましょう。さようなら。